こんにちは、インセルです。仕事から、帰ってまいりました。やっぱり一日一日濃くなりますね。はい、その3ヶ月間ニートやってた時期も、自分で何か絶対頑張ろう、何かしようっていう気はあったんですが、やっぱり自分のペースでやってたんで、自分のペースというか、まあ、自分のやりたいようにやってたんで、そうなると結構時間が経つのは早くなってしまうんですよね。まあ、こっち仕事してからは、まあ、結構濃くなって、はい、まあ、かといってそのまあ、しんどい、そんなしんどいわけでもないんで、はい、時間の流れはまあそういう意味では、こっちも早いですね。はい、ね、ちょっと忙しい時もありますし、仕事を続けてるうちに、まあ、いつの間にか時間経ってたりとか、はい、ここまではもう絶対に終わらせようっていうのを自分の中で決めてもうやってるんで、早速そういうのを、まあ、まあそういう指示が直接的な指示じゃなくても自分で仕事を見つけるという感じですね。はい、でそれでやってるうちに、まあ、ある程度自分でも要領を掴んできたり、するといった具合で、まあ、我ながらって言っちゃあれですけども、まあ、はい、まあ、でも油断はせずに、ね、ちょっとまだまだ分からないことがいっぱいあるんで、ちょっと気を引き締めて仕事を覚えていってね、もう一刻も早く、はい、もう、普通のベテラン店員になれたらなと、まあ、ちょっとね、急ぐ、そんなに慌てる必要もないと思うんですけどね。はい、ということでした。はい。